岩井俊二さんの新しい映画を見たんですけど、キリエの歌全然たまたまだと思うんですけど、広瀬すずさんの役をやってる人が割と東京でモテて、ある種いろんな人から搾取してるっていうキャラなんですけど、友人数人で独立して戦略や IT コンサルをやってます。それぞれが月数百万円売り上げて、今後小さい IT サービスを買い取って自分たちを育て売却し、利益を得るビジネスモデルに挑戦しようとしています。ゆうきさんが MA をやるとしたらどういうことになりますか？またおすすめのプラットフォームがあれば教えてください。一緒にやらないですね。結局、そのリーダーが誰なのかと、そのリスクを取って儲けるのが誰なのかっていうのが、きちんと伝わってない、きちんと決まってないと、結局、リスクを負わないし、頑張らないんですよね。要は、例えば、めちゃくちゃ頑張ったとしても、利益を4人で分けますとなると、じゃあそんなに頑張んなくていいよねっていうので、もしくは、俺頑張ったのになんか、4分の10しかもらえないのおかしくねって揉めるんですよね。なので、その協力関係で相談に乗るぐらいはやってもいいと思うんですけど、基本的にはもう自分たちで独立して、個々でやった方が、友達同士だったら揉めないで仲のいいままいられるんじゃないかなと思うんですけどね。友達が一緒に仕事すると、友達も仕事も両方失うっていうパターン結構あるんですよね。要は、金を貸すと友達も金も両方なくなるっていうのは割と格言として言われるんですけど、仕事もそれと一緒で、仕事で揉めて、で、会社もなくなり、で、友達関係もなくなるっていうのも結構あったりするので、で、仲のいい人同士で一緒に会社作って、同じ立場でうまくいってるのって見たことないんですよね。スティーブ・ジョブズと、スティーブ・ウォズニアックっていう、アップルを作った技術者側の人と社長っていうので、その立場が違うと、割とちゃんと続く場合もあるんですよ。要は社長です、技術者です。立場が違う。で、最終的には社長が決めますっていうのであれば、だが続くんですけど、その共同で友人とやって同じぐらいっていうので、うまくいった例って、僕、なくなっちゃったんですよねって話を前もしたと思うんですけど、桜インターネットっていうサーバー会社があって、で、そこが、SRS 桜っていう会社と別の会社だったかなんか合併してできて、桜インターネットで、50%、50%で株を持って合併したんですよ。で、結構、営業系と技術系の社長2人で仲が良かったんですけど、で、ある時にその営業系の会社がオンラインゲームやるんだって言い出して、ロード・オブ・ザ・リングの日本版の版権とかを買って、そのゲームビジネスとか始めたんですよね、上場した後に。で、結果それがうまくいかなくなって、で、ゲームとかコンテンツとかじゃなくて、やっぱりもう、ずっとサーバーでやるべきだよねっていうので、コツコツとサーバーやるっていう会社に仲違いしちゃったんですよね。なので、それまではその役員も半々にして、株も半々にしてっていうので、すごく仲の良い例として、こういう形でやるっていうのも成功例としてあるんだなと思ってたんですけど、やっぱり失敗してしまったっていうのがあるので、なので僕が知る限り共同でちゃんとやり続けているところというのはないので、なので、最後はいつか揉めるというところなんじゃないかなというふうに思いますけども。昨年から本業の収入が減ったため、副業で生餃子マオという餃子のお店をやっています。塩麹に漬け込んだ豚の餃子や鶏胸肉と大豆ミートの高タンパク餃子も使っています。リピーター増えてきたのですが、売り上げがいまいち一つ伸びないので、ネット販売を始めたのですが、思うようになりません。たくさんの人に周知してもらうアドバイスをお願いします。ないっすね。なぜないかっていうと、食ったこともないような餃子を通販で買おうっていうのが、そもそものそういう気持ちにならないんですよ、人間は。その、じゃあ、通販で聞いたことがないカレーを買ったことがありますか？でもカレーは食ったことあるじゃないですか。カレー屋さん入ったことあるじゃないですか。じゃあなんで通販で買わないの？買おうとも思ってないから。なので、その通販で物を買うっていうのは、わざわざ通販で探して買おうと思える魅力が必要なんですよ。魅力もしくは話題性。で、じゃあ、めちゃくちゃ辛いとか、めちゃめちゃまずいとかであれば、まだ YouTuber とか引っかかって買ってくれるかもしれないんですけど、塩麹を漬け込んだ豚の餃子、鶏胸肉、大豆ミートの高タンパク餃子、多分普通に美味しい餃子なんですよ。だから普通に美味しい餃子だと余計に買われないんですよ。なぜなら美味しいは伝わらないから。いや、食べてみたら美味しい。なのでリピーターが増えたっていうのを今までやってると思うんですけど、そもそも食べてみるをやらないんですよ。なので、そうすると、見た目とか材料とかの目新しさがないと飛びつかないので、
なので、その話題になるために尖った要素をいかに作るかが大事なので、その美味しいものを作るは後回しがいいと思います。要は美味しいっていうのは食べた人の感想であって、買うための材料じゃないんですよ。買うための材料はめちゃくちゃ安いとか、なんか映えるとか、要はその味が、食ってみないとわからないから味は未確定じゃないですか。なので、味がわからない状態でお金を払ってもいいと思える要素というのが何なのかっていうところに、ちゃんと頭を使った方がいいんじゃないかなと思います。AI イラストは今後日本ではどうなっていくと思いますか？めちゃくちゃ増えると思いますよ。本当に人間が描いたのか AI でが描いたのかっていうのは、そんなにみんな気にしないっていうのもあるのと、あと多分その、普通にイラストレーターとしてやってる人が自分の名前で AI である程度作ったものをちょっと微調整して出すみたいのも多分出てくると思うんですよね。なので、ツールとして AI を使うっていうのが今後出てくると思うので、なのでその AI イラストかどうかっていうのもあんまり考えなくていいんじゃないかなと思うんですけど、例えばその、じゃあ、写真って、まあみんなその写真って見たものをカメラが写してると思い込んでるんですけど、世の中で出回ってる写真と言われてるものは、ほとんどみんな修正してます。だからそのアイドルの写真であれば、なんかその、なんかほくろとか消したりとか、なんかその髪の毛とかちょっと変えたりとか、なんかその目の中ちょっとキラキラさせたりとか、基本的に修正して、それが写真集とかで発売されてるんですよ。なので、何らかのツールを経由するというのはもう当たり前なんですよ。っていう感じで、その AI で、じゃあそのレタッチとかでも、そのなんか、じゃあ、このなんかちょっと背景をぼやかすみたいな感じで、そのコンピューターが何らかしらのフィルタリングをすることがあって、っていう感じで、その AI ちょこちょこ使うよねみたいなツールとして使うっていうのも今後もあるんじゃないかなと思いますけど。まあね、写真だけじゃなくて歌もねって、まあ、まさにそうで、プロトゥールズみたいな、まあ、どんなに下手な人が歌っても、とりあえず、それで無理やり音程変えることできるよね、みたいなのがあったりするので、なので、世の中でこう、クリエイターが出しているものというのは、結構、適当にこう、いじってるものが多いっていうのはあるんじゃないかなと思うんですけど、全然関係ないんですけど、岩井俊二さんの新しい映画を見たんですけど、キリエの歌で、それの中で、大阪にいるときに、その、ホームレス前としたおっさん、歌うおっさんっていうのが出てくるんですけど、キリエの歌、はい。で、その人がめっちゃうまいんですよ。で、その人の声を聞いて、七尾旅人さんって人を思い出したんですけど、スタッフロール見たら、七尾旅人さんだったんですよね。その、七尾さんね、もう会って多分15年くらい経つのかな。まあ、一回、小室光子さんの番組に七尾さん出ていただいたことがあって、で、それの時にちょろっとお話しさせていただいたっていうのがあって、で、歌の上手い人だなと思ってたんですけど、で、ただそれで別に七尾ですって出るわけじゃないんですけど、たまたまその出てきた、そのなんか、ホームレス前としてるけど、歌が上手いっていうおっさんっていう人が、なんかやっぱ声とか、その声質とかが、すごくやっぱなんだろうな、この人歌うまいよねってなんか一発でわかる声質なんですよ。なんだろうな、その歌が下手な人って一瞬でわかるじゃないですか。こいつ下手だなって。で、歌が上手い人も、やっぱりなんか一瞬でわかるんですよね。その声の出し方とか声質とかで。なので、なんか、やっぱ歌の上手い人ってそうだよねっていうのをなんか久しぶりに思いました。はい。なので、絆の歌は、なんだっけ、アイナ・ジ・エンドさんっていう人が、まあ、その歌を歌うっていう中で、喋ることはできないんだけど、歌を歌うことはできるっていう主人公。まあ、一人目の主人公。まあ、二人主人公がいて、広瀬すずさんとアイナ・ジ・エンドさんが二人の主人公で、まあ、もう一人、男の人も主人公なんじゃないかっていう説もあるんですけど、まあ、ただそのアイナ・ジ・エンドさんがもう割と歌が上手いので、なので、こう、歌が上手いキャラとして上手い歌を出されると、確かに上手いねっていうのがわかるので、なんかそういう意味でいくと、その歌の上手い人をちゃんとキャスティングできたから、あの映画は成立してるよねっていう気はするんですよね。だからあれがじゃあ、なんか人気があるから AKB をキャスティングしましたって言って、歌が上手い人として出されても、いやいやいや、こいつ上手くないじゃんってなっちゃうんで。で、あと、全然、たまたまだと思うんですけど、広瀬すずさんの役をやってる人が、割と東京でモテて、
ある種いろんな人から搾取しているっていうキャラなんですけど、あの、最近3、4回逮捕されてる頂りりちゃんっていう女性がいるんですけど、その男性騙して金取ってる人がいて、で、その人が、なんか、白い髪のウィッグをつけてる写真がよく出てるんですよ。ニュースでまた逮捕されてましたみたいな。で、特殊な髪色のウィッグをつけるっていう、頂きりりちゃんと、広瀬すずさんのキャラが僕の中で結構被ってて、外に出る時に特殊な髪色のウィッグを広瀬すずさんがつけるんですよ。で、多分もう映画の撮影はもっと前だから、板垣李さんを真似したわけじゃないと思うんですけど、結果としてうわ、板垣李さんと同じ感じになってると思って、なんか、アイコンとしてやっぱこういう感じだよねって、なんかこう、頂き女子っていうキャラクターがなんか、映画でも使われるぐらいのアイコン化したような、ヘライザー相当もその感じだと思うんですけど、なんか、そういう感じの、なんか、例えば森ガールって言われたらこういう服を着るよねとかっていう、なんとなくのイメージってあるじゃないですか。だからそういうイメージ像に、なんか男性を騙して金を取る人はこういう感じだよねっていう、アイコンになってて面白いなと思いました。はい。